相続人が確定するまで誰が個人の税金を負担？この動画、記事はこんな方におすすめ。固定資産税について知りたい方、これから相続手続きを行う方、ポイント1、不動産の持ち主が亡くなっても固定資産税はかかる。2、不動産の所有者が決まるまで固定資産税は相続人の共有債務。建物や家屋にかかる固定資産税は毎年1月1日の時点で、固定資産を所有している人に固定資産税納税通知書が届きます。個人でも固定資産税課税台帳に記載があれば通知書は届きます。個人が亡くなってから遺産分割協議で新しい所有者が決まるまでは相続人全員の連帯債務になります。固定資産税の支払い方は相続人同士で話し合って決める必要があります。相続費用見積もりガイド。